このチャンネルは、魚屋さんの一風景を飼い猫と一緒に見てみよう、というものです。お魚のさばき方動画ではありません。ご了承ください。
ご清聴ありがとうございました。今日の猫たち。ちゃちゃ度アップで口半開き。ただただやりたいのをずっとやって終わりたいのよ。練習のそう練習。最終的に出たのが、いやもう無理って言い出したの俺が。なるほど。それで終わっちゃえっつって。それでもう勝ち逃げだ。落ち込んだりもしたけれど、私は元気です。チャンネル登録してね。